第6席、一色先輩の元7席よりも上よね。確か得意ジャンルは和食全般よ。実家は神田の蕎麦屋、いわゆる江戸蕎麦の流儀を連綿と引き継いできた超一流店。彼女は物心ついた頃から日本舞踊や書道、お琴などをたしなんだそうだけれど、当然ながら茶道、懐石料理などを含めた日本料理の髄も叩き込まれている。蕎麦に関する技術は言わずもがな。和食界が要する至宝であり、サラブレッドと言っていいわね。さて、各対戦カードのテーマ食材を抽選します。サクッとくじをお引きください。じゃあ紀ノ国先輩どうぞっす。いえ、そちらが引いて構わないわ。クリーンでフェアな勝負をしたいものね、A山とは違って。でも言っておきます、私をそばに代表される和食だけの料理人と思わないことだわ、雪平相馬くん。君がどんなテーマを弾こうが、どんなジャンルで戦おうが、君の皿を叩き潰す事実は変わらない。言ってくれるっすね。じゃあお言葉に甘えてくじをっと。私が悪いんじゃないから。あ、なんかすいません。別に謝られても困るし。相変わらずミラクルを起こすな、相馬くんは。で、僕の方は。なるほど、うなぎか。お題は決まりました。それでは待ったなし、始めましょう。連帯直撃開戦です。